なか入れないチケットみたい。これゼロ段って書いてるんですけど、本当にもう一番前の席なんですよ。チケットお預かりします。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。あ、手荷物検査するみたい。今回私が何をするかというと、ゆるく野球を見ながらご飯を食べるっていう企画です。あ、すごい人いっぱいいる。うわー、やば、めっちゃ近い近い、すげえ人が。スターシートですからね、一番前に行くわけです。めちゃめちゃ近い。プロ野球選手のベンチが見えるんだけど、やば、めっちゃ近い。ほら、やばい、目が合うかもしれないっていうぐらいの距離。やば、うちが小学校の時からずっと見てた青木宣親選手をまた見るとは思わなかったです。メジャーに行かれて今日本で、ね、大活躍中の青木選手で、これこの巨大なねウィンナーやばいし、これうまい。私ヤクルトファンですから、小学校からヤクルトファン。その理由は小6の時の野球教室でヤクルト選手にピッチング教えてもらったから。あの五十嵐亮太投手、懐かしいでしょ、あの剛速球のね。左ピッチャーで球速かったんですよ。でピッチャーから野手に転向して大ブレイク。ヤクルトのだってね、もうほぼクリーンアップ打ってますからね。ね、すごい。マスカラしてないから目がちっちゃい。打ってほしい。うん、ででで、うわ、144キロ、速い。ねえねえ、ゆうへん、わあ、ファール。今、レフト方向にファールです。ファールボールにご注意ください。どうだい？犠牲フライじゃないですか？あ、犠牲フライ。タッチアップ。三塁ランナータッチアップ。もう1点追加。東京温度。村上選手、九州国際、あ、九州学院高校かな？なんかどっかの九州の学校。芋吉と同い年、今19歳。188センチの、確かたくましい体だったような気がする。おお、ナイスセン、ナイスセン。やばい、隣の阪神ファンみたい。おお、ファール。わお。サイドで141キロって結構ね。でも青吉のマックスより遅いんじゃない？142キロだよ、平均時。ごめん、何回も見ちゃって、なんかピントが合ってるか確認しちゃう、つい。外国の方のピッチャーが多い気がする、最近。日本で投げてるピッチャー。まあ、前からだと思うけど。投げ方が独特ですよね、外国の方って。なんか下半身よりも上半身めっちゃ使って投げるみたいな。なんかこう投げるみたいな。ほら。日本人とかその韓国の野球選手ってなんか下半身も使ってなんだろう、全身をこううまく同時に使って投げるっていうのがまあ
見慣れた光景だと思うんですけど、アメリカとか外国の方ってなんか上半身のこのなんか動きが結構大きいように感じますね。なんか球重そう。ドーン、うわ速い。ドーン、あ、フォアボールか。辛い、辛いやつ。フォアボール辛いですよね。もうメンタルがやられるっていうか。私小学校の時フォアボールなんか4回連続フォアボール出したんですよ。そしたら監督にもう1球投げるごとに怒鳴り声がベンチから聞こえてくるって、すごい怖かった。強肩キャッチャーが刺しましたね。阪神の応援の方が多いような気がする、ね、ファール。よいしょー、わー入った。あー、レフト前ヒット、ライン上ギリギリの。わー速い、144キロカット、マジ、あ、違う、そう、私はヤクルトファンだった。やばいな、なんか目つきが悪く見える。目つき悪いかな、マスカラしてないから。あ、さあ、まず第1球目投げた、空振り。ストレートは150キロ、え、150キロ。ここはストライクを取りたいところ。変化球で 2-2 平行カウント。今のは何でしょう、カーブですかね。そうですね、カーブだと思いますよ。さあ、カウント平行カウント、2ストライク2ボール。おっと、ファール、直球に差し込まれた。145キロのストレートに差し込まれた。ヤクルト倒せだって。2-3ではノーアウト、2-3フルカウント。あーあー、よしよし、ゲッツ、いっちゃった。あ、危ない、怖い。サードゴロに行ったんですけども、サードに向かったランナーアウトにならず、今ワンアウトですね。ワンアウト、ランナー2、3塁。あー、今なんかミーティングしてますね。おい、抑えろよって。やばいよ、抑えてよ。あー、高い、打たれるよ、そんなとこ投げたら。低めだよ。カウント1-1。4対1ですよ、まだまだ。阪神タイガース、フレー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 、イエーイ。さあ、いけ。やった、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 誰、誰、今やったの、誰。いかがだったでしょうか。今回はヤクルト対阪神戦を神宮球場で一番前から、見ました。あんまり野球の動画をこういうのは撮り慣れてないんで、結構ゆるゆるな感じになってしまったんですけども、少しでもなんか球場の雰囲気とか楽しんでいただけたら幸いです。もしこの動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録、評価お願いします。Twitter、Instagram、そしてサブチャンネル青木かのの秘密箱も画面の下にありますので、ぜひチャンネル登録もしてね。また次の動画でお会いしましょう。
月日私は僕いつになっても居場所探しで埋もれてゆく夜空の下